皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのトシです。高校受験対策、中学英語基礎ミニテスト、今回は疑問詞の問題です。会話が成り立つように封書に疑問詞を入れましょう。こういう問題ですね。この疑問詞何かなって考えるときですね、これ会話の文章では返事をしている人の文、ね、返事をしている人の方を見て何が入るんだ、こういうふうに探してみてください。では問題見ていきます。1番は A さんがクーラーがあって Does Kumi have lunch? というと B さんは She has lunch in her classroom、 こう答えています。と答えの方の文章からここに何が入るか、これを考えるわけですよね。2番 A さんがクーラーがあって It's your birthday? と聞くと B さんは My birthday is May 1st、こう答えています。5月1日ですよね。何日というの、何月何日の何日に当たる部分は First, Second, Third, Fourth、 こういうふうな助数ですね、順番を表す数を使います。3番クーラーが2つあって Books do you have? と聞くと B さんは I have five、ね、この I have five からここに何が入るかを考えます。4 A さんがなんとか is that man? と言うと B さんが He's my father, he's my father、 こう答えています。さあどんな疑問書を入れたらこの答えが返ってくるでしょうか。5番 A さんがクーラーがあって Camera is this、 B さんは It's mine, it's mine、 私のものだよと答えてますよね。さあ皆さん、ここで一度動画を止めて、この返事をしている人の文章から疑問詞何が入るか考えてみてください。そして答えが分かったらもう一度動画を再生して正解を確認しましょう。こちらが答えです。1番は Where does Kumi have lunch? どこで昼食食べるのって聞いてるから She has lunch in her classroom、 教室でだよって答えますよね。2番は When is your birthday?、ね、誕生日いつって聞いてるから My birthday is May 1st、 5月1日だよと、こう答えますよね。いつ5月1日と、こうなります。3番 How many books do you have?、ね、How many は何の数を聞くか必ず後ろに来るので How many books? 何冊の本をと、こう聞いているから I have five、ね、I have five、 5冊だよ、ね、質問と答え対応してるでしょ。4番、ね、Who is that man? あの男の人誰? He's my father、ね、誰って聞いてるから私のお父さんだよ、こことここ対応してますよね。5番、 Whose camera is this? 誰のカメラって聞いてるから It's mine、 私のものだよって、こういう返事になるんですね。このように疑問詞を考えるとき、その質問に答える方の文章から何が入るか、これを考えると答えを見つけやすいです。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。